さて、消火川の大砲をどう撃つの？基本的には、砲弾が必要だね。この砲弾はキャノンボルあって呼ぶんだ。ほら、ここにあるよ。川の倉庫を開けよう。当然、大砲があるはずだ。砲弾を倉庫に入れて、他のものも集めるよ。で、R キーを押すんだ。動き始めたらスペースキーで発射できるよ。スペース押せば発射するよ。ほら、スペース押してる。見えるでしょ？見ての通り、弾はそんなに遠くまで飛ばないね。上に向けても、向けると飛ぶね。見て見て。あそこを下ってみよう。どんどん。なるほど、なるほど。いいね、いいね。一人正時点で。一人称の方が見にやすいね。まっすぐの地帯なら無理だよね。よし、中義はもう少し練習が必要だな。気をつけて。どんどん。よし、完璧だ。ほら、どんどん。パーフェクト。ちょっと掃除してるだけさ。はい。これがこの MD の台本の使い方だよ。